次は行慶通りでございます。焼肉、ホルモン、冷麺の焼肉付きおよびおやつが10近くにお持ちの方がこちらで見られるのです。料金は大人200円、子供100円です。危険物の車内の持ち込みが禁止されております。The next stop is Yoke Dori. Fare on 200 yen for adults and 100 yen for children. ご乗車ありがとうございます。4系道路降りの際足元ご注意願います。ありがとうござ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 います。お待ちいらっしゃいませんか。電車動きます。次は青州学園前でございます。なお、青州学園前から地下鉄に乗り継ぎできます。指定駅はこちらは西武です。乗り継ぎ料金は大人330円、子供160円です。乗り継ぎの指定区間をお利用の方は振り替えて生産願います。The next stop is 青州学園前。ご乗車ありがとうございます。青州学園前です。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。お待ちいらっしゃいませんか。